はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、ですね、酎ハイじゃないや、スミノフアイス、リキュールですね、の、グリーンアップルバイト、という、無果汁でアルコール度数 5% のものですね。スミノフアイスはね、新しくなって、これ新しいやつなんだけど、味なんだけど、それからもう完璧にまずくなって、スタイリッシュなボトルが魅力の低アルコール飲料、甘さすっきり、爽やかなグリーンアップルテイスト、過去無果汁。原産国が韓国。原材料がウォッカと糖類と酸味料と香料とカラメル色素と、青色4号と青、違う、黄色4号と青色1号です。もう多分二度と買わないだろう。この、スミノフ。まだ昔のやつだったらまあって感じだったんだけど、もう乾杯。あ、でも結構美味しい。あ、っていうこともなかった。俺ね、あれなんですよ、雪、かき氷で一番好きな味がアップルなんですよ。アップル味。あれがね、本当にうまいんですよ。うん。で、アップル味の、これ、アップルの味なんで、あれだっけ？グリーンアップルだっけ？忘れた。とにかく、緑色のね、かき氷の、リンゴ味。グリーンアップルだったっけな。それが一番好きなんです。ちょっとやっぱりあれだな。後味が変な味するな。で、まあ、関係ない話なんですけど、今日ですね、まあ、警備員の面接に受かって、それで今日研修ね、4日間法廷研修っていうのがあるみたいで、研修に行ってまいりました。今、1日目。法廷で30時間以上の研修がしないとダメなんです。まあ、俺の、業務は、いわゆる、自転車の駐輪、違法駐車とかする人いるでしょ。あれの、取り締まり？うん。とかの業務。あれが、警備員なんだ。ということで今日は座学で、ね、行ってきましたけど、まあ、研修4日間は全部座学、ビデオ、DVD 見たりとか、あとなんか、いろいろ、勉強みたいな。ことするんですけど、ただ給料が出るんで、うん、4日で32,000円出る。で、交通費も出るんで、まあまあいいかなと。あと、昼飯も出る。昼飯ね、久々にまともなの食った。最近まともなの食ってねえからね。久々にまともななんか飯食ったな。弁当。まあなんか宅配のさ、なんか弁当。まあ、
推定300円ぐらい。3、400円ぐらいの。一食多分あれ多分350円とかじゃねえかな。割とチープなやつだけど。ちょっと量が少ない、買ったっすね。まあ。がっつり食いたいよね、昼はね。昼はマジでがっつり食いたい。昔俺も警備員実はやってたことがあって、正社員で入ったんですけど、結局、1ヶ月ぐらいで辞めちゃって、覚えることが多すぎて、あ、これ絶対無理だなと思って、辞めたんですけど、その時も、常駐警備っていう、まあ、いわゆる、立証とかするやつ。立ってる。立ってこう、見張ってたり。あと、その当時が俺、大阪に住んでたんで、大阪の高島屋の、確かそうだ。高島屋の警備員だったんです。で、夜中その店舗が閉まるじゃないですか。で、閉まってから、こう、誰かいないか、こう、紛れ込んでたり、なんか、不審者がいないかとかね。あとほら、宝石店とかの、とかもこう見たり、で、バーってすげえ回るんですよ。あれ、10階建てとかだから、10階建てどころ、まあ、10階建てぐらいのさ、ビルじゃないですか。高島屋とかって。だから、ブワー回って、もうね、覚えること多すぎて。でも唯一そこはすごかった。良かった点が一つ。いや、二つか。一つは、昼飯が、確か、300円ぐらいだったんですよ。昼飯。350円とかで、だったのに対し、おかわりし放題だったんです。それがすげえ、おかわりし放題の社食があって、うわーみたいな。当時めちゃくちゃ、昼って腹減るじゃないですか。だから、うわー食って、一人暮らしだからさ、まともなもん食ってねえから、とりあえず食っとけみたいな。むちゃくちゃおかずとご飯食い放題で、うわーっておかわりしまくって、食ってた覚えはあります。もう一ついいところは、その当時、いわゆるクラフトビールって、まあ、いわゆる地ビールです。地ビールが、高島屋の、に、おろされてくる地ビールがあるんですけど、それがね、格安で手に入った。確か、100円、200円ぐらいじゃ、普通地ビールってだいたい400円とか500円するんですけど、200円ぐらいで買えたりとか、100円とかで買えたりしてた。なんか知らんけど。それなんでなんかなんて。なんかいわゆる売れなかった商品、なんかなんなのかわかんないけど。まあ、とりあえずそんな感じだったんです。なんで、買って、よく飲んでましたけど。懐かしいな。ということで、まあ別にそんなにおすすめはしません。2433です。ご視聴ありがとうございました。